孫悟は医療で蜀軍を散々に打ち破り、劉備を撤退させた。翌年、劉備は諸葛亮に工事を託すと、その生涯を閉じる。諸葛亮は劉備の子劉禅をいただくと、孫悟との協調路線を回復した。これにより天下は再び五色と葬儀での天下二分の様相となる。先だって帝位の禅譲を受けた宗妃はこの状況を危惧。強大になりつつある五の力を削ぐべく高陵へと軍を進めた。繁盛での共闘もつかの間、孫悟と葬儀の間に緊張が走る。しかし慶州の備えが必要な孫悟は高陵に十分な兵を割けない。以前の合肥での戦とは逆に貨幣で義軍を迎え撃つ孫悟。孫権はこの窮状を打開するため猛将たちを戦場へと向かわせた。定邦、関寧、両党、周泰、虎の孤高が今高陵に吠える。へえ、この両鉱石の出番ってわけかい。この砦で敵を引きつけていただきたい。それがしはその隙に山道から敵主力を吸収せん。どうよ。了解。こっちの守備はうまいことやっておくよ。突如現れた巨大な砦だった。怪しい。各軍、警戒しつつ進行せよ。おっしゃ、血がたぎってきたぜ。どっからでもかかってきやがれ。俺らが敵の目を引いてくれている。それがしも急がねば。
くれたようです。我が治癒で葬ってくれるわ。お見事、見せつけてくれますな。近づくのも何だっけ。大丈夫、
て武漢を倒してさっさと進もう。さあ行くとしますか。外貨を剣業へと響かせようぞ。